綺麗なピンクになりましたね。このピンク、あのカラーシャンプー使うと、もう毎回復活するので、はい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 、本当にありがたかったです。めちゃめちゃおしゃれです。私じゃないめちゃめちゃ素敵です。さあ今日はハイライトするか相談でしたよね。そうですね。でもなんか7月の中旬に結婚式が入ったので、ちょっと一回やっぱハイライト入れてもらって、そうしましょうか。しましょう。やっぱね、ここがどうしてもやっぱちょっと気になる、まだ前髪が、なのでなんか前髪を作った方がいいのか、分けた方がいいのか、そこもちょっと。あれですか、白髪的にってことですか。そうそういうことですね。かしこまりました。結婚式1ヶ月ちょっと、なので、なんか何色が一番、長持ち。そうですね、やっぱり持ちがいいのは、やっぱカラシャンで入る色だから。そうですよね。あれピンクとそれ以外何色でした。いや、ピンクです。ピンクが一番。ピンクが一番。そうですね。やっぱり入るんですね。入りますね。そうですね。あ、じゃあここの問題がなければ全然ピンクでもいいです。はい。ここがやっぱちょっとこう伸びてきて、ここがこう黒、もちろんなるじゃないですか。そうするとやっぱり目立つんですよ。はい。もう一個前はめっちゃ明るかったじゃないですか。その時はもちろんやっぱり今よりは全然目立ちにくかった。ああ、そっかそっか。そう、でもあそこまで明るくてでも結婚式はどうかなって思っちゃうと。はい。そうですよね。難しいかなって感じ。前回のハイライトはこの分け目付近に集中してめっちゃハイライトたくさん入れたんですよね。入れたんで、ここで分けるとめっちゃ明るくなるみたいな感じだったんですね。そうですよね、分け目で。そう。だから前回よりは入れるけど前々回よりは入れないみたいな感じですかね。でピンク系。そうですね、が一番やっぱカラシャンで色補給できる色が一番持ちはいいと思います。そうですね、今最高です。え、最高ですか。はい。よかったです。旗からしたら多分白髪も全然気にならないと思います。はい。なんでまあそうですね、例えば分け目付近だけその細めでたくさん入れて、まあ、前々回はもうめっちゃ超入れたんですよね。そこまでじゃないけど前回よりは細めでたくさん入れて、でここ以外は筋感で足すとかですかね。前髪ももうちょっと厚めと広めにして、ここはどうしても割れちゃって、それでまあちょっとパンツにするか、もう上げるように分けるようにするか。ああ、はい。でもここがちょうど塊で出る、そうですね。分けるとまあやっぱり見えるけど、どっちですかねみたいな。そうですね、分けるとしたら今度ここですよね。ここにめっちゃ、ここはまあフェイスフレーミング風で、もうほんとほぼ全振りくらいになるくらいハイライトめっちゃたくさん入れちゃっても、まあ顔周りだけだからいいかなみたいな感じですかね。長さもパツッとしたボブにするか、ちょっとショートボブするか。そう、まあ、結婚式パンは長さがあった方がいいかなと思って、またパツッとしてもらおうかなと思ったりするんですけど、はい、パツパツって。そうですね、それもね、全然いいかなと思うんですけどね。おろしだったら、まあ、ここにいっぱい入れるとかですかね。でも、結構いっぱい入れるなら、前髪をなくした方がいいですかね。デザインとしてはそうですね、デザインに見えるって感じですかね。まあ、ここまではいかないんですけど、まあ、その顔周りに明るさをちょっと集中させる感じで、こんなにしないですけど。色的にここがピンクなんですか。そういうわけじゃない。あ、ピンクになります。大丈夫ですか。はい、そうしましょう。なんかそう、白っぽくなると逆にちょっと白髪っぽくなるじゃないですか。ピンクになると。そうしましょう。で、ちょっとここも細めでたくさん入れて、ね、って感じで、
行きましょうか。長さどうしますか？どうですか？どこが一番なんか状態的にいいんだろうって言ってます。ああ、そうですね。どうでした？この2ヶ月半くらいですかね。はい、その切りたてが良かったか、伸びてきたりとか。ああ、なんか伸びてきて、結構アイロンで巻いたりとかして、それはそれですごい楽しめたんですけど、ザ・ボブみたいなのもちょっとやりたいみたいな感じ。したらじゃあ切っちゃいましょうか。襟ギリギリくらいまで。もしここになる、ね。ああ、そうですね。どう思いますか。あれなので。はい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 、はい、あんまり、うん、ちょっと長さがあった方がいいですよ、ね。そうですね。それだったらじゃあ、まあ前回よりは切らないけど、ちょっと感じでいきます。販売はお任せします。そうしましょう。はい、で前髪はじゃあ伸ばしたら、ね、整えてって感じで。全然おかしくないですね。前髪が長くてもいい、ね。あ、全然おかしくないです、はい。そうしましょう。ありがとうございます。じゃあその感じで、はい、ピンク系でいきますね、はいはい、じゃあちょっとその感じで、あとはどうですか、前回踏まえてもっとこうしてほしいとか。全然もう今言ったので全部で、うん、大丈夫ですか。はい、じゃあその感じで、はい、頑張ります。お願いします。お願いします。ありがとうございます。